すぎる。規模が全然違う桜の。ナンバーワンだけあるね。ながら、え、出店がだって好きなんでしょ。うん、花見できた。あ、お弁当とか買ってね。すごーい。こんなにパン。すごい。あっち側すごいのかな、人。出店がいっぱいあるよ。ポテトもいい匂い。すごい。これは綺麗だわ。唐揚げあるよ、ここで買う？うん、すごい。あんちゃんちょっと待ってて、あんちゃんも食べたいよ。いい匂いだね、唐揚げの。で、結構入ってるね。それで大なの。これキュウリ、キュウリ美味しそうじゃない。ここにもお茶あった。高いのか。店内持ち込み禁止。ここで買えばいいんじゃない。なんかさ、油っぽいからキュウリ食べたいかも。唐揚げと焼き鳥。美味しそうだね。たこ焼きもあるよ。さつまいも、さつまスティック揚げたて。すごい。長い。600円だって。いや、出店が面白い。大雑把。並べて、こっちから。じゃあね、バイバイ。もう食べたくてしょうがないよ、匂い。で、ね、食べたいの。お腹空いたね、何も食べてない。はい、ありがとうございます。マヨネーズかかってて大丈夫ですか？はい。はい、お箸前にあるんでお持ちください。はい、じゃあお伝えします。あ、大きいワンちゃんいる。食べたいの。唐揚げはダメだよ。これでいいじゃん。ほら、食べない。ダメダメ。おいしい。うん、ね、こっちが豚玉、こっちがなんだっけ、広島焼き。あ、食べ始めた。焼きそばの方が良かったかな。
しいですか？キャベツの芯もらったの？カズまた買うんだって。私も食べたい。本当は後で食べたいけど。食べるの？うん。何？普通の小倉。本当はさ、もうちょっとしてから食べたいけどね。すげー。そうでしょ。すごいでしょ。ヤギやめてこっち降りる。だっていないんだもん。どこかわかんないし。スロープないのかな。スラロープ。スラロープってない。そこも階段だしな。スラロープってない。だってヤギがいる。降りるとこあったら降りる。下ヤギさんにも会いたかったけどね。あの辺かな。違うか。歩かないの。
た？入ろっかじゃあ。あ、行ってみたい。こっちに桜見てないとさ、見れないんじゃないの？10時から4時だ。あ、来た来た来た。呼べば来るんじゃない？え？おいで。何ちゃんっていうのこの子は、ね、靴底消毒液ってあるけどさ、入っていけんのここ？どういうこと？来場者の皆様へペット類が飲まないように。あんちゃんヤギさんだよ、ウィーって言ってる。わかんのかな。本当だ。雨宿りしてる。なんだ。ヤギさん見れた？わかった？見てた？見てね、ほんとね。見てるわよ。あんちゃん。あんちゃん楽しかった？楽しかったですか？雨降ってきたから帰ろっか。勢いだな。帰るよ。すごい綺麗。あんちゃん。ここだ。え、まだなんか買うの？なんかない。さっきなんか食べたいって言わなかったっけ？あれ？なんか言わなかったっけ？今度はもちもちロングポテト食べに行った。食べ過ぎだね。あんちゃん。あんちゃんも食べる？食べるの？食べたいって。見して見して。おお。暑いでしょ。開けたてだもん。ちょうだい。うん、おいしい。ポテトが一番おいしかったかも。そう思わない？え、何がおいしかった？美味しい。本当ポテトが一番美味しいんだけど。